10分でわかる甲州征伐。7、高遠上洛城を知った勝頼本隊は新府城へ撤退します。撤退したのはいいものの、新府城は築城を始めてまだ1年も経っておらず、とても籠城できる状態ではありませんでした。3日、勝頼は新府城に火を放ってさらに東へ逃亡します。新府城には人質や家臣の妻子などが残っていたため、彼らは焼き殺されたということになります。勝頼本隊は家臣の提言により、小山田信繁の居城岩戸の城へ向かいました。同日、織田本隊は諏訪に到着し、武田が侵攻していた諏訪大社を焼き払いました。4日、梅雪が家康に従属を誓いました。梅雪の案内のもと、徳川本隊は甲斐へ進軍しました。5日、ついに信長が安土城を出発しました。織田本隊は7日に甲府に到着し、武田一門の将を捕まえて処刑します。また、信忠は滝が若妻隊を勝頼の捜索に向かわせました。